中村越前三国オートキャンプ場に来ました。今からサイトに向かいます。今日は19番サイトです。Before the cool down run out, I'll be giving it my best. And nothing's gonna stop me but divine intervention. I reckon it's again my turn to win some or learn some, but I won't hesitate. テント設営が完了しました。今日のテントは天幕デザイン頑張ってます。設営完了しました。キャンプサイトには電源と水道がついています。電源水磁場ついてます。今日は車中泊をします。いいね。朝日ジョッキ缶乾杯。ちょっと散策します。今日は平日なので空いてます。19番サイトの近くはトイレがあります。この道は一方通行で U の字になってます。広いキャンプ場です。今から焚き火の準備をしたいと思います。夕方5時半になりました。
夕食の準備をします。今日の夕食は鯛の鍋とイカの刺身とマグロ、サーモン、ハマチの刺身と枝豆をいただきます。さあどうだ、鍋できたか。よし、どうだ。おお、鯛鍋ができました。いただきます。うまい。うまい。ハイボールの時間です。ハイボールをいただきます。おはようございます。朝になりました。今日の朝は曇っています。今から風呂の方に行ってきます。朝風呂です。よしか。風呂は休暇村のお風呂が利用できます。1回700円。ここが休暇村のホテルです。ここの風呂に行きます。
いいお湯でした。温泉と露天風呂がありました。今から戻って朝食の準備をします。焼きそば寿司。うまい。うまい。鮎川緑地公園キャンプ場に来ました。ここのキャンプ場は予約不要のキャンプ場です。1泊800円です。ソロキャンプが多いです。駐車場に停めて荷物を運びます。海沿いのキャンプ場です。炊事場とトイレもあります。いいね。